はい、一正です。今回の動画なんですけども、こちらご存知の方が多いと思いますけど、このねグラスハーモニーマルチ300、こちらを購入しましたので開封していきたいと思います。では早速開けていきます。このグラスハーモニーなんですけども、うちでは今2つ稼働してるのかな。ハムスターですね、ダルメシアンハムスターと、あとレオパですね、狂門トカゲモドキハイイエローですね、それに使ってるんですけども、それよりもねサイズの小さいやつ、今使ってるのは600だったと思います。それをね2つで、今回は30センチキューブぐらいのねサイズのものになります。これのねいいところは、よいしょ、もうすでにねセットされているということがねいいですよね。こんな感じ、もうねセットされています。これのいいところは本当ねここですね、ここがね観音扉になってるんですよね。今シールを剥がして、でこんな感じなので、これをね両生類とかに使えるといった感じになります。でここはねほんと水漏れしないところになりますので、まあ、ここにねまあ、テラリウムとかもね作れそうですよね。まあ、だいぶね水は水位はね低いんですけど、まあ、テラリウムとか、パルダリウムか、そういう感じでね使えそうですね。で今回はね、まあ、両生類購入してねこれに入れようと思ってますので、セッティングをねしていきたいと思います。まあ、あとねこれですね、もう横からね簡単に外せるといった感じになります。まあ、これに土をね入れていきたいと思います。はい、そしたら土をね入れてきました。なんかねダンゴムシがいたのでダンゴムシも入れておきました。そして生体をね入れる準備をしたいと思います。いや狭いな、狭かったな、ちょっとこれ大きいぞ、いや大きいな、ちょっとねこれ大きすぎましたね。なんか小さいのないかな。こんな感じ、ここは、まあ、隠れ場所というか、いやこれはちょっと大きかったかな、いける、こうしよっか、これでいいかな。水、そして隠れ場所、そしてこれをね植え替えたいんですよね。このままでも いいような気がするけど、まあ、せっかくなので
植え替えます。土は取って、まあ栄養ないときついかな、けどまあ大丈夫でしょう。こんな感じ、緑があったらねやっぱり違いますね。水辺が大きすぎたかなといった感じですけど、これで大丈夫でしょう。そして最後に、あ、緑が、したのでセットしていきたいと思います。うん、やっぱり簡単ですね。でね、今使ってるのがね、当たり外れがあるのか、ここがね結構緩くなってるんで、まあそれは当たり外れがあるのかもしれないですね。というわけで今回の動画は、まあ、お迎えの準備ですね。グラスハーモニーを使ったお迎えの準備の動画となりました。